食べるまで10分。食べ出したら止まらないこれ。さあ、作るよ。じゃがいもは皮を剥いたらさいの目に切ります。これくらいに小さく切ったら耐熱ボウルに入れてラップをしてレンチン3分かけます。じゃがいもが柔らかくなったら半分ぐらいをマッシュして、そこに片栗粉、青のり、塩を入れてよく混ぜ合わせておきます。食べやすい大きさに丸めていくよ。これぐらいの俵型にしてね。フライパンに油をひいたら揚げ焼きにするよ。両面こんがりと揚がったら出来上がり。青のりのハッシュドポテト、美味しそうと思ったらいいねしてね。